こんにちは、響です。今日はおじいちゃんが友達からメガホンもらってきたんで、これでくしゃみを大きくしてみたいと思います。まず普通のくしゃみ。キビーン。次、メガホン版のくしゃみ。シュイーン。はい、というわけで今日はここら辺で終わりにします。ということで、To be continue。バイバイ。